こんにちは、リコチャンネルのリコです。あ、私はどんな人かっていうと、ロックインジャパンフェスティバルだったり大型フェスはこれはみんなが知ってるっていうところは結構参加しています。で、過去のライブもだいたい100本以上は絶対にライブは参戦しているバンドマニアです。めっちゃバンド好きです。で、今日なんですけど、そういういろんなライブを行ってきた中で今話題のオフィシャルヒゲダンディズムのライブについて、一体どういうライブなのか、一体行った人はどう思ったのかっていうのを実際にちょっと話していきます。私がヒゲダンのことどれくらい好きなのかをお伝えすると、ライブはもちろん行ったんですけど、テレビ、メディアの情報はメディアとか音楽番組のもう毎回必ずチェックしています。ミュージックステーションとかカウントダウン TV ライブはもちろんなんですけど、あとラジオのスクールオブロックも今ヒゲダン先生として登場していて、それも聞いてますし、音楽雑誌も大体出てるものはもうチェックして見ています。で、ライブグッズもおろそろちょっとこれが実際に行ってきたライブグッズなんですけど、もうこれだけライブを楽しむもののグッズもバッチリ、今日も T シャツもこのヒゲダンのライブの T シャツで決めてます。で、実際に結論を言いますと、めっちゃいいです。もういいとしか言いようがないぐらいヒゲダンのライブめっちゃいいです。具体的に一言でライブをどう良かったか表すと、もう圧倒的なステージングが魅力ですね。もう圧倒されます。もう感激という言葉でまとめてしまうのが本当にもったいない。めっちゃ感激します。どう感激したかっていうと、一音一音に魂がこもってます。もう一音入魂っていう感じのライブでした。で、ライブハウスツアー2019年のものと、2020年のホールツアー、ライブハウスとホールツアーも両方バッチリ参加したんですけど、やっぱりどっちもですね、まっすぐ届けます。ライブ終わった後のもう幸福感が抜けず、もう家に帰ってもライブ楽しかったなーみたいな、もう電車とか乗ってても、もうそのことで頭がいっぱいで幸福感に包まれるヒゲダンのライブです。で、ホールライブはやっぱりライブハウスと違って、もう音響とか設備もやっぱりまたライブハウスと違うところもあって、なんかもう終始感動して、もうずっと始まりから終わりまでほとんどライブホールのツアーではずっと泣いてしまいました。もう隣の人に聞こえるんじゃないかなっていうぐらいちょっと泣いてしまって、でもそれだけ感動したライブでした。こんなに目が離せないヒゲダンのライブの魅力は5つにちょっとポイントとして話していきます。まず1つ目は、子供からお子様から大人まで、ファミリーで楽しめるっていうところがポイントです。で、その私が見た中で、ファミリー席が実際にライブハウスでもホールのところでもファミリー席があります。なので、ご家族とか安心してライブに参加することができるのが一つ、大人から子供まで楽しめるっていうところと、あと神戸のライブホールライブに行った時なんですけど、なんか MC でちっちゃい子がライブが始まるよって時にちょっと泣いてしまったんですね。で、その時にボーカルの藤原聡さんがなんかライブの時に女の子が泣いた時に、いやもうそれもなんかライブを一緒に作っていく声だから、なんか泣いてもいいよ、気にしないでみたいな感じで MC 中にそれをそのお子さんに向けてパッて言ったんですけど、もうその時にも拍手が起きたというか、もうみんなでそのライブを作ってるやなっていうのがもう忘れられないです。もう感激しました、そこも。なのでお子様も楽しめるライブが魅力です。で、次に2つ目いきます。とにかく楽しいのもヒゲダンのライブの魅力で、結構ライブの曲目、結構バラードがもしかしたら多いんじゃないかって思ってる人多いかもしれないんですけど、なんかスタンドバイユーっていう曲とかではこういう手拍子がこうあったり、クラップがあったりとか、あとですね、ライブならではのなんかタオルを実際にこうみんなで振ってやる演奏っていう曲も実はヒゲダンのライブにはあります。なので、こうとにかく楽しめるライブ、あとブラザーズっていう曲とかではなんかこういう感じで右と左でなんかこうみんなでしっかり、もうお客さんだったらみんな知ってるこう振り付けみたいなのがあって、もう一体感が生まれるので、とにかく楽しいです。3つ目にするのもあれなんですけど、とにかく音の厚みがすごくて、でその厚みを生み出すのはサポートメンバーが、一緒に入ってるんですけど、そのサポートメンバーの音の厚みもすごく聞こえてくるのがヒゲダンのライブの特徴です。あとメンバーの演奏の技術力がすごく、めっちゃすごくて、でベースの奈良崎さんは曲の中ではサックスを吹いて持ち替えたりとか、であとギターの大輔くんはファイアーグラウンドっていう楽曲ではギターソロがもう一人でこうバッチリ
入るぐらいそこも見どころがあります。あとボーカルのサトシさんもアドリブがあります。 CD ではあんまり伸ばせないところも結構すごいハイトーンでガーって曲の最後伸ばしたりするところも魅力で、でドラムのちゃんまつももう安定のいつものビートでメンバーの演奏技術もめちゃくちゃ高いです。まあとにかく音の厚みも感じてみてほしいです。まあ次に言うのはヒゲダンの人柄があふれたライブです。なんか MC の時もやっぱりその人柄っていうのはすごく出る場所だと思うんですけど、なんかいきなり質問コーナーが始まったりお客さんと一緒にこう会話してるみたいな感じがすごく魅力的です。で最後に、個人的にですね115万キロフィルムっていう楽曲の照明がめちゃくちゃ綺麗で、もうどういうライブなのかもその曲はもう実際に目で見てほしいんですけど、もうバーって一つのいろんな色のカラフルな照明がその曲の中で見れます。なそこは個人的にもベスト5の中に入れたいですね。まあ、あとはちょっとおまけみたいな感じなんですけど、ライブでしか聴けない、もうライブでしかやってない明け方のゲッタウェイっていう曲があるので、これはもうライブでしか聴けないのでぜひ実際に楽しんでもらいたいと思います。あと9月の26日の土曜日にはちょっとライブが今回こういう事態でライブができなかった分、ストーミングでライブオンラインライブが決まっています。9月26日私もめっちゃ楽しみにしていて、もうチケットも取っています。なのでみんなでそこでまたヒゲダンのライブどうなのかっていうのもバッチリ見れると思うのでぜひチェックしてみてください。最後になるんですけど、私がヒゲダンのライブに行って、まあ、どういう影響があったのか、まあ、人生にとっての影響はありました。なんかまた戻ってきたくなるライブ、なんて言うんですかね、その私の中では音楽のライブっていうのはなんか楽しいだけではなくって、またそのライブに行きたいかも、人生の中のこう節目節目にこうやっぱり思い出すライブっていうのがヒゲダンの中の楽曲もそうなんですけど、ライブに行ってもう人生に残るライブだったな、また絶対ヒゲダンのライブに行くことを目標というか、そういうのがすごく私の中のターニングポイントにもなっているので、今日はもう私の言葉にはなってしまうんですけど、めちゃくちゃ楽しかったっていうことを今日伝えれてよかったです。はい、今はですね、映像とか、サブスクとかでも、音楽は聴ける時代ではあると思います。でそういう時に、一人で家とかでこう聞くのも音楽の楽しみ方としていいとは思いますし、それどれが正解とかはないと思うんですけど、私実際にライブに行く側として、今ちょっとね落ち込みやすい時期というか、ニュースとかでも、いろんなニュースが飛び交ってて、行ける状況ではないんですけど、でもやっぱ、気持ち的にやっぱり落ち込みやすかったり、私は特にもう自分にも本当に自信がなくて、なんか自分ってどんな人間なんだろうってやっぱ聞かれたりしても全然すぐに答えられなくって、私はこういう人間なんですよみたいな自信を持って言えることができたく、とにかくちょっと笑ってごまかすじゃないですけど、ちょっとねいろいろあったなって今思ったら、でその時にライブに一歩踏み出して行けた時があって、その時はなんか自分の殻を破った感じもあったし、音楽がもともと好きだったのもあって、なんかライブに行ったことで、自分の人生がこう光が入ってきたというか、一歩踏み出して本当に良かったなって思います。でヒゲダンのライブもぜひこうちょっとこう悩んでたりとか、気持ちが元気がなかったりする人に、もうヒゲダンは絶対にハッピーを届けてくれる、もう元気を与えてくれるバンドなので、もう本当にぜひ一度ヒゲダンのライブもあなたに見てほしいです。ではまた次のチャンネルでお会いしましょう。この動画が良かったと思ったらグッドボタンと高評価お願いします。ありがとうございます。